ゆいちゃん、はい、そんなとこ寝てんと、はい、ご飯。じゃあ。この警察官が、ずっとレベル。始まるよ。おはようございます。なにわのフィブロックです。本日も最後まで、よろしくお願いいたします。え？これ？あははは、見られた。角刈り野郎が好きすぎて頭がいつの間にかこんなことに。はい、というわけで、まあ、3月はなんとかディスクアップで最後まくったんですけれども、3月、4月はコロナウイルスの影響で来客もかなり減ってると、つまりパチンコ屋さんの売り上げもちょっとひどいと。よろしくお願いします。というわけで、いつも通り花火の方向なんだ。5台、6台ぐらいありますし、まあ、ディスクアップもありますし、ただディスクアップは設定5とか6とかちょっと、厳しいと思うんで、まあ、今日はこのヘアスタイルしてますし、狙い台も絞っておりますんで、頑張って積もって一撃5000枚を目標に頑張りたいと思います。へへやんでー。というわけで、最後までよろしくお願いします。あとグッド評価と通知をオンにしてチャンネル登録の設定の方お願いいたします。それでは最後までお楽しみくださいませ。はずきちゃん、
system. Left, right, ladies and gentlemen.
DJ。実践終了ということで、え、この頭、あー、やられた。角刈りをこんなに愛してるのに、角刈りに裏切られた。もう少しで破産手続きに向かうとこだった。ここ堺だし、堺が裁判所あるし、よかった。はい、というわけでなんとかマイナス88枚まで戻すことができました。もう一歩間違えれば月初、初日から大きなマイナスを食らうところでしたけれども、そこはやっぱりこの角刈り、あ、ちゃうちゃう、ディスクアップで、なんとかマイナス88枚まで取り戻すことができて本当に良かったと思います。まあ、ある意味設定1なんで、自分が目標とする枚数ちゃんとルール設定をして、そこをきちんと遵守すれば、このようにマイナスも大きく減らすことができました。この調子で今月は、角刈りも行きたいんですけども、やっぱりディスクアップを中心にやっていきたいと思います。はい。というわけで、グッド評価、そして通知をオンにして、チャンネル登録のほどお願いします。概要欄にも、Twitter などのリンクもありますんで、ぜひチェックしてみてください。それではまた、お会いしましょう。お疲れ様でしたー。あーってやんで、ね、